ルネッサンスセブです。帰宅です。そして今日はこれです。この唐揚げ弁当おいしそうでしょ。ポップラーよポップラーよポップラーよポップラーですね。はい。ポプラ唐揚げ10個ライス大盛り650円。安いんだよな。ポプラ安いんだよ。しかも揚げたてけどめんどくせえ。まただけどね。ルネッサンス。ちょっと待ってや。ルネッサンス言います。おおたまんねえ。なんだこの酒のうまさ。酒なしにいられねえぜマジで。やばいっすよ。いやいいね。唐揚げいきますよ。これポプラです。ポップラーいやすごいな。あうまい。もっといけたかな。失敗したな。なんかすげえ腹減ってるかなんか。あうまいな。いいね。いいっすね。いいっすよ。いいっすね。何がいいのかな。ちょっと探し物して。よし食べます。ちょっと探し物しました。ルネッサンス。うまいね。うまい。久しぶりに食べると美味しいですね。いいですね。いかにもなんか古そうな飯。このどうでしょう。唐揚げなんかいいっすね。やっぱり10個だよな。なんかもっとあったような気がするんだけど気のせいかな。なんかこんなんなんだよね。こんなんね。たまんねえぜ。酒が進みまくるぜ。どういうことだよ。やばいっすね。酒の飯新米じゃないな。なんだこの飯。なんだこの飯の硬さ。
いいぞいいぞ。あ、そうしたね。活力をつけないと。腹ペコス。6時にそういえば牛丼食べたんだよな。牛丼じゃねえじゃん今日。ねえ、生姜焼きじゃん。俺ぞ生姜焼き食べたんだ。それあれだけだよ。そういえば。いいっすよいいっすよ。目をやけどする勢いでダメだよ。ああ、よし。おお、止まんねえぜ酒も。ちょっとダチョウかなもう。面白いかな。竜兵会だってまた。エグザイル3代目 j ソ u l エグザイル誰がいるんだ。ヒトさんはいないな。
きだよみたいな。あっちはいいのか。うまいわ。やばいのうまい。してんの。会話が止まりますね。完全にうますぎて。やばい。ポップラなんてないもんな。ありますよ、もうよりに。ああ、体うまい。いいな。もう海外がたまんないですね。食べてもしまいますね。無我夢中で。すごい苦しいです今。ということで噛み切れないで5時になりました。それではまた。それではまた See you。 ずっと探してた女神に